皆さんこんにちは。2023年の WBC でも大活躍をし、野球ファンだけでなく世界中から注目を集めているメジャーリーガーの大谷翔平選手。その大谷選手の通訳をされているのが水原一平さんという方なのはご存知でしょうか。これまでも様々な理由から水原さんの国籍が話題になることがありましたが、ほぼ間違いなく日本人だと判明しました。今回は通訳者として大人気の水原一平さんについてご紹介します。1984年12月31日に北海道苫小牧市で生まれた水原さん。6歳まで苫小牧市で過ごし、1991年に和食料理人のお父様がロサンゼルスで板前を始めたことをきっかけにアメリカ合衆国へ移住しています。ご両親も日本の方なので、水原さん自身も日本人だと思われます。過去に水原さんの国籍は?と話題になったことがありましたが、どうやら女優の水原希子さんに関係がありそうです。女優の水原希子さんが韓国の方だということが分かった時に大きな話題になったのですが、同じ水原という名字ということで、水原さんについても韓国人なのでは?と噂になったようです。また当たり前ですが、ネイティブ並みの英語力を持ち、子供の頃からアメリカ在住ということもあり、アメリカ国籍なのでは?という噂もあるようです。しかし結婚された奥様も日本の方ですし、今も日本国籍のままだと考えるのが自然かと思います。水原さんは6歳で渡米して以来、大学を卒業するまでアメリカで教育を受けています。高校まではサッカー部とバスケットボール部に所属し、2007年にカリフォルニア大学リバーサイド校を卒業されています。英語力に関してはネイティブと変わらないほどの実力の持ち主です。通訳者としてのキャリアは、2010年にボストンレッドソックスに所属していた岡島秀樹選手の専属通訳になったのが最初です。岡島選手がフィジカルチェックをパスできず契約解除となったことに伴い、水原さんの契約も解除されたため、2012年に日本へ帰国し、北海道日本ハムファイターズの球団通訳となり、当時日ハムに所属していた外国人選手のブランドン・レアード選手やクリス・マーティン選手の通訳を担当。外国人選手たちにとって慣れない日本での生活に対し、選手はもちろんその家族までも全面的にサポートし、厚い信頼を得ました。選手たちには、連絡があったらすぐに駆けつけると約束をし、慣れない環境で生活する選手の家族までケアをしてあげていました。現在はアメリカで大谷選手を支えていますが、単なる通訳にとどまらないサポートの形は実は日本にいる頃から変わらないんですよ、とスポーツ紙記者は語っています。日ハムに所属する外国人選手だけでなく、日本人選手からもとても好かれていたようで、一平ちゃんの愛称で呼ばれていました。ちなみに後の奥様となる女性とは、当時日本ハム所属のルイス・メンドーサ選手を介して知り合ったそうで、この辺りにも選手からの信頼が垣間見えますね。さらには各メディアの記者さんからの評判も良かったそうです。取材にはかなり協力的だったのを覚えています。外国人選手の奥さんや家族に関する取材に選手たちから写真をもらって提供してくれたことも。仕事ぶりは非常に丁寧で、嫌な顔一つせず協力してくれるから記者からの評判も良かったですね、とあるスポーツ記者はコメントしています。2017年には日本ハムファイターズの大谷翔平選手がロサンゼルス・エンゼルスに移籍することになり、水原さんも大谷選手の専属通訳として一緒にアメリカに渡ります。ここから水原さんの知名度が一気に上がりました。大谷選手のアメリカでの活躍ぶりに関してはここで触れる必要はないと思いますが、水原さんも一人の通訳者としては
相当例外的な注目度でアメリカでも大人気のようで、とうとう MLB のカードにも登場。これは異例中の異例だそうです。そして2021年11月22日には MVI 最優秀通訳として表彰された水原さん。通訳としての技術だけでなく、大谷選手の運転手やキャッチボールの相手など大谷選手を公私ともに全面的にサポートされていることが認められたこと、そして水原さん自身がとにかく好かれる人柄だからこそ表彰されることになったのでしょう。大谷選手とのエピソードとして、 MLB へ所属した日本人選手の中にはクラブハウスと呼ばれる選手たちの控え室で孤立してしまう日本人選手もいたことを聞き、大谷選手を孤立させないようにしたそうです。エンゼルスの選手たちがあるスマートフォンゲームで遊んでいることに気づき、大谷選手がそれをダウンロードして仲間に加わり、その3年後の2021年の取材時点でも水原さんたちはそのゲームをずっと楽しんでいたことや、2018年1月から11月14日時点まで水原さんは大谷選手と毎日顔を合わせており、オールスターゲーム期の休暇にはユニバーサルスタジオハリウッドへ同行したりもしています。同年に水原さんは結婚をされていますが、大谷選手から新婚旅行のチケットを贈られているなど、2人の関係性がわかるエピソードが多く残っています。ちなみに2023年の第5回ワールドベースボールクラシックでは日本代表のチーム通訳もされていました。初の日系人となったラーズ・ヌートバー選手招聘の際には栗山英樹監督からの連絡役や通訳も担っていました。ところでそんな水原さんを育てたお父様はどんな方なのでしょうか。水原さんのお父様である秀政さんは1991年からロサンゼルス郊外のトーランスという町にある日本料理店でシェフとして働いています。秀政さんも北海道苫小牧市出身で、高校時代にアイスホッケー選手としてアメリカやカナダに留学された経験があり、社会人チームでも活躍するほどの実力の持ち主でした。腰の怪我が原因で現役を引退された後はご実家がお寿司屋さんだったこともあり料理人の道へ。アメリカで働くようになったのは高校時代からのアメリカの友人に誘われたのがきっかけだそうですが、家族を連れてのアメリカ移住はかなりの思い切った決断だったことでしょう。秀政さんが働いているのはうどん居酒屋たぬきの里という現地でも大人気のお店のようです。このお店は以前はうどん茶屋さぬきの里というお店でしたが、2017年12月にオーナーが変わりリニューアルオープン。お店のある場所は日系企業がいくつもあるエリアで、アメリカにいても本格的なうどんが食べられるととても喜ばれているそうです。店内で麺から作っている本格的なお店はアメリカでは珍しいそうです。2018年2月には日本ハムがアメリカアリゾナ州でキャンプを行った際に秀政さんが食事担当として活躍されました。実は水原さんは2016年から日本ハムに通訳として在籍しており、その縁で球団の方からアメリカキャンプ中の食事を担当してもらえないかと話が来たそうです。さらに秀政さんがキャンプを手伝っていたのは1年だけではなかったようです。1年目は食材を仕入れる業者探しからスタートし、料理酒として使う日本酒の入手に苦労したとのこと。そして球団からは納豆を切らさないようにとの要望が出されたそうです。秀政さんは何事にも一生懸命でサービス精神にあふれている方のようで、息子である水原さんも通訳者でありながら通訳の仕事だけでなく選手を全力でサポートされていますが、それはお父様譲りだったかもしれませんね。いかがでしたか。アメリカに渡ってからも
最優秀通訳に選出されるなど大人気の水原一平さん。大谷選手の素晴らしい活躍の裏には水原さんの熱いサポートがあることは間違いないでしょう。文字通り二人三脚という感じもしますね。これからも大谷選手の活躍を楽しみにしつつ、水原さんの動向にも注目してみたいですね。